はい、こんにちは。特撮系顔出し YouTuber のタカです。今回は、キヨネコさん主催の YouTuber オフ会に行ってきたいと思います。では、行ってきます。のチャンネルにお邪魔しています。池袋の某スタジオで、YouTuber 同士で雑談しながら録音してまして、ひよねこさん、なんだい、誕生日遅れましたがおめでとうございます。ありがとうございます。ハッピーバースデーツーユー。ハッピーバース…え、なんすか。ありがとうこれは開けてもいいんですか。開けてもいいですよ。中身は、はい、なんだろうね、なんでしょうか、ね、はい、なんだと思う、なんでしょうかね。下敷き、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 お前は小学生なんだと思う。ノート、ノート、ノート、なんだと思います。これなんですかね、なんかマフラーはなんかじゃないですか。あ、夏だよ、夏季節にマフラーはないよね。あ、冷却用のこの下着みたいなやつですね。イエーイ、ありがとう。これ多分あれだよね、欲しいものリストに入ってた。そうです、そうです、そうです。ありがとう。さあ、今着替えております。やったぜやったぜ。そんなつもりココナッツさんが笑いまくってるから。ことない俺ね、ズワン、あれ待って、いや、ちょっと待って。サイズ、サイズ合ってますよね。見えるです。116すぎる。いやね、これね、星のリスト入れた時より俺太っちゃって、はい、3L じゃちょっとなんとなくちょっと予想はしてでもこれね、あ、でも T シャツの上だから、はい、しんない。2枚着てるから、はいはい、肌着たらちょうどいいと思う。ああ、そうですね。あ、ご自宅でちょっとやっていただいて。それはうん、冷たいじゃないみたいな。冷たい。あ、ごめんなさい、ごめんなさい。いや、でも全然やろうって。でも今日、夜着ようかな。夜仕事行く時にちょうど着ようかな。はい、どうよ。シュシュ、ありがとうございます。なんかドラゴンボールのあれみたいな、はい、なんかね、ドラゴンボールの服あるの、伸縮された。伸縮された。なんだっけ、ベジータとか。ああ。やばい。精神と時の部屋みたいな。いや、それは。それ関係ない。ありがとう。あ、でも嬉しい。ありがとうございます。嬉しい。はい、いえいえ、もちろんそう。どういたしまして。大変でした。おめでとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。はい。